元気ですか？すいません。僕の名前、ファイさんです。俺の仕事は、なんとかフォレッジで売ってるです。住んでるのとこはな、これでなんとか、ジャランクランガンです。毎日私がそれのフォレッジで売ってるです。スタートで、ワンオクロックで、1時からで1時まで、たまに1時まででも終わりまでです。もしまだ終わりなら、じゃあそしたらなんかさ1時の夜ぐらいかなまで。はい、すいません。はい、元気ですか？すいません。僕の名前、ファイさんです。俺の仕事は、なんとかフォレッジで売ってるです。住んでるのとこはな、これでなんとか、ジャランクランガンです。毎日私がそれのフォレッジで売ってるです。スタートで、ワンオクロックで1時からで1時まで、たまに1時まででも終わりまでです。もしまだ終わりなら、じゃあそしたらなんかさ1時の夜ぐらいかなまで。はい、すいません。